まずは週2回トレーニングする方に向けてのおすすめの例です。週2回なんで、まあ一応目安として火曜日金曜日の目安でメニュー組んでます。では一つ目からいきます。一つ目は全身トレーニング、まず初日がスクワット、5レップ ×4セット、ベンチプレス5レップ ×4セット、懸垂が4セットで、レップ数っていうのはここは限界手前の1レップ前でやめてもらうといいです。でフェイスプル 15×20 回、できる範囲で2セット、クラムシェル15回2セット、これが1日目です。2日目デッドリフトを5レップ ×3セットか3レップ ×5セット、これはまあどちらを選んでもらってもいいです。で細かくまた後で言います。でインクラインのダンベルプレスを12回3セット、ブルガリアンスクワットを10回3セット、ローイング15回3セット、腕立て伏せを限界手前の1回や、限界手前で1回やめてもらって3セット、これが、まず1つ目の例です。まあ、ここを、ちょっと簡単に解説していくと、まず1日目のスクワットベンチプレスで 5レップ ×4セットって書いてるんですけど、これ確実に5レップできる重量から始めてください。例えば、まあ、目安としては1セット目は多分7回から8回ぐらいできる重量を持ってきてもらうと、トータルして5レップ4セットできると思います。で懸垂っていうのが限界の1回手前でやめる理由としては、もう最後のフォームっていうのはもう腕使って無理やり上がったりとか、足の反動で無理やり上がるパターンってかなり多いんで、それはしなくていいです。そこで体力使ってしまうと次のセットでできる回数っていうのが減ってしまうので、そこはやめてもらって、あと懸垂の手幅なんですけど、基本的には肩幅よりちょっと広めぐらいで、肩甲骨が最大限動けるようにしてもらいます。で動きとしてはフルレンジ、しっかり胸がバーつくぐらいまで上げて、戻していった時はほぼ肘が伸びきるぐらいまで戻していってあげるといいです。ここでも懸垂まだできないよっていう方はバンドを使ってもらって懸垂したりとか、インバーデッドローっていう種目を代わりに入れてあげたり、まあ、それでもやっぱ女性の方とかはインバットローもかなり厳しいと思うので、ラットプルダウンで代替してあげるといいです。フェイスプラ 15×20 回できるような重量でしっかり2セットやってあげてください。まあ、この目的としては体の後面ですね、僧帽筋とか三角筋後部とかインナーマッスルを鍛えて、ベンチプレスによる怪我を防ぐといった意味でもここを使います。でクラムシェル 15×2セット、しっかり丁寧にやってあげてください。これは、スクワットの補助種目でもありますし、股関節しっかり働かせるために重要な筋肉のトレーニングです。2日目、デッドリフトが 5×3×3×5 っていうのを書いてるんですけど、まず5レップやるときは重量だいぶ落としてあげるといいです。5レップ3セット終わるときに、目安としては最後まで腰が曲がらず、無理に下背部で上げるようなフォームにならない重量設定やってあげるといいです。これは先ほどの3レップ ×5 セットも同じです。悪いフォームになる前にやめるというのと、悪いフォームにならない重量設定をする、ここすごく重要なんで、デッドリフト無理しないようにしてください。でインクラインのダンベルプレス、先ほど、1日目でベンチプレスやっているので、ここ別にベンチプレス入れてもらってもいいんですけど、ダンベルプレスで少し刺激を変えてあげたりとか、ベンチプレスよりは、関節の自由度というのが増すので、まあ、ちょっと刺激を変える意味でインクラインのダンベルプレス入れてます。でインクラインのダンベルプレスも12回を3セットって書いてるんですけど、これも1セット目は多分15回ぐらいできる重量から始めてもらって、トータル12回3セットをしっかり終われる重量でやります。ブルガリアスクワット 10×3 って書いてるんですけど、結構これしんどいとは思うんですけど、片足でやる種目っていうのはすごく重要です。スクワットデッドリフトにも大きく関わってくるので、これはしっかりやってあげてください。ローイング15回×3セット、これもしっかり肩甲骨を最大限寄せて、最大限伸ばす、寄せて伸ばすといったように動作を丁寧にしてあげて、15回を3セットやってあげてください。この肩甲骨の内側の動きが硬くなるのは日常生活でもすごく硬くなりやすいですし、でベンチプレス動作でも固まりやすいので、しっかりやってあげることをおすすめです。最後が腕立て伏せです。でこれも限界の1回手前でやめてもらって3セットで、腕立て伏せの動画っていうのは僕も出してるんですけど、すごくトレーニング効果とコンディショニング効果が高い種目になるので、しっかりやってあげてください。特にインナーマッスルやったり体幹部の強化にも、おすすめなので、ぜひ取り入れてみてください。メニュー例2つ目がプッシュプルと足のトレーニングです。
プッシュプルってまあ何かというと押して引くっていう動作なんで、1日で押して引くっていう動作をして、もう1日で足のトレーニングをします。まず1日目がプッシュプルで、ベンチプレス 5×5、 懸垂が限界の1レップ手前でやめて5セット、インクラインダンベルプレスが12回を3セット、ローイング15回3セットで、ここでまだこう週替わりとかで選択してもらったらいいんですけど、腕立て伏せをやるかフェイスプレやるか、まあどちらかを2セットやってください。で、2日目がスクワット 5×5 セット、デッドリフトが3レップ ×3 セットか5レップ ×3 セット、レッグガール 15×3 セット、クラムシェル 15×2 セット、ヒューマンプレス 10×3 セットです。ではちょっとこれら解説していきます。まず1日目は先ほどとほぼ同じ感じですね。重量の設定方法とかトレーニングの感じは一緒で、まあ、腕立て伏せとフェイスプルに関してはインナーのトレーニングとしても入れておきたいので、日替わりで選んであげるといいです。で、2日目のスクワット 5×5 終わった後デッドリフト入るんですけど、スクワットやった後でやると足の疲労も脊柱起立筋の疲労も残っています。なのでデッドリフトの重量は思っているより下げてあげるといいです。これ疲労残った状態で無理に上げるとまた腰丸まって腰痛める可能性すごく高くなるので、全然余裕持った重量でやってあげてください。で、設定はまあ 3×3 レップ3セットか5レップ3セット、まあ、疲労度合いに合わせてやってあげてもいいですし、重量によって合わせてやってあげてもいいです。レッグガール入れる理由としては、デッドリフトでハムストリングスっていうのはかなりこう伸ばされた状態からその姿勢を維持しようとハムストリングス緊張し続けるので、レッグガール入れることで膝曲げ伸ばしの運動でハムストリングス収縮伸長収縮伸長といったこう緊張状態を常に保っている状態からの別の刺激をハムストリングスに与えてあげます。まあ、これ入れることによって肉離れ起こす防止にもなります。で、クラムシェルは先ほど言った通りスクワットの安定化のトレーニングでもあって、で最後吸盤プレス入れるんですけど、ちょっとプッシュプルの場合はインナーのトレーニングのメニューが少なくなってしまうので、足の日に吸盤プレス入れてあげてください。吸盤プレスの動画は概要欄に載せてます。週2回のメニュー設定で、例えば僕の場合はどうするかって言われたら、僕やったら1日目スクワット5レップ5セット、ベンチプレス5レップ5セット、懸垂4セット、腕立て伏せ3セット、クラムシェル2セット。で、2日目がデッドリフトは 3セットか5セット、まあその時に選んで、オーバーヘッドプレスは5レップ ×5 セット、で、懸垂3セット、レッグカールを15回を3セット、フェイスプル10回3セットといった形で、僕の場合は、オーバーヘッドプレスを取り入れます。で、なぜこう1、2でオーバーヘッドプレスを取り入れてないかというと、まあ、オーバーヘッドプレス僕すごく重要な種目だと思ってるんですけど、フォームかなり難しくて、あと僕まだ動画でも紹介できてないので、まずちょっと一旦抜いてます、ここでは。まあ、ほぼ全身トレーニングといったような形になるんですけど、まあ、このメニューできる方はこっち参考にしてもらってもいいんじゃないかなと思います。まあ、トレーニングの負荷設定とかは先ほど言った通り無理しない程度でやってます。ちょっとかなり長くなってしまったんで、次回は週3回のメニューの例っていうのを紹介していきます。有料にはなるんですけど、健康のためのメニュー相談やトレーニングメニューの組み方の方法を相談するというのもやっています。で、もし興味がある方は Twitter の DM いただいたり、概要欄にメールアドレス貼ってるんで、そちらからお問い合わせしてください。ではチャンネル登録お願いします。